あと2019年に極真会館の無差別級世界王者となり、現在は総合格闘家として活躍する上田美京選手とコラボセミナー開催ということで、正直一般公開したくない技術を一つだけちょっと YouTube で公開したいなと思ってます。今回公開するのは絶対に受けられない下突きです。あ、いつも受けてもらってますか。で、これを受けられないようにするんですか。おす、こんにちは、川手川光です。今回はなんと2019年に極真会館の無差別級、世界王者となり、現在は総合格闘家として活躍する、上田美京選手とコラボセミナー開催ということで、東京の千代田区にある会場に来ています。本日はよろしくお願いします。前半は、そうですね、基本、空手の基本と、はい、あと、まあ、上田選手の身体操作 の、ね、秘訣みたいなものをちょっとやっていただいて、上田選手のチャンネルの方でもね、その模様を、見れるんで、ぜひそちらもちょっと、チェックしていただきたいんですが、まあ、ちょっとです ね、 そうですね、もうこの3年前とかだったらもう想像できなかった。本当にこのそうですね、もうこの YouTube もすごいですね。後ろ今見れないですけどすごい状態ですね。後ろの人たちにすごい注目されて結構ドキドキする。一番緊張します。試合の何倍も緊張します。まあまあそんな感じで、まあ、前半は上田選手のパートだったんで、はい、後半は僕のパートをお願いします。いきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあちょっと ありがとうございます。今日はコラボセミナーを開催を記念して、日頃は僕が運営するオンライン教室でしか公開しない、正直一般公開したくない技術を一つだけちょっと YouTube で公開したいなと思ってます。今回公開するのはフルコンタクト空手をやってる人なら多分脳から手が出てほしい技術で、絶対に受けられない、下突きです。今回の技術はですね、まあ、相手に今から下突き打つよって言ってから打ったとしても、条件さえ整っていれば、絶対に受けられない上に、まあ、今回の技術を、伝えずに言わずに使っていれば相手の人に気づかれることがない技術で永遠と当てることができるので、まあまあ最近からの技術になりますんで、まあ、通常は、まあ、YouTube では出さないって絶対公開しないと思ってた技術なんで、ぜひ今回はですね、こちらの技術を、マスターして、皆さんちょっと使ってみてください。もし今回の技術を見て、空手加工物のオンライン教室に興味を持った方いらっしゃいましたら、動画の概要欄、または動画の最後に、左下に出るマークの方をちょっとチェックしてみてください。では今から解説していきたいと思います。ですね、じゃあ実際に僕がこの技を、使うようになってから、まあ、道場の先輩に使ってみて、なんで高潔君の下突きだけ当たるのかなって言われた時に、もう最初は、言いたくなくてずっとそれで使ってた。1ヶ月間ぐらい使ってても先輩に気づかれずにずっと使い続けてたんで、最終的には先輩に種明かししたんですが、それまでは、使ったことに気づかれなかったですし、実際に他の人にも今まで使って気づかれたこともないので、まあ、ちょっとそれをですね、せっかくなんで上田選手体験してみます。まあ、腕が得意ですから。もしかしたら上田選手に当たらないかもしれない。どうしましょうか。まあでもこれ、多分絶対に受けられない射撃だって言ってから見ると、あーって気づく人も出てくるかなと思うんですけど、そう、まず右の射撃を打つ、受けてもらっていいですか。で、これを今度受けられないようにするんですけど、してると思うんですが、今回この今からですね、この絶対受けられない下突きの、3つ、コツがあるので、その3つのコツを伝えていきたいと思いますが、まず1つ目が払いと突きを同時に出す。で、2つ目が、使える間合いと立ち位置を理解する。で、3つ目は下突きを出す、直前の、両手が内側っていう、ちょっとこの3つの条件があるんですけど、これどういうことかっていうのを今からちょっと説明していきたいと思います。ちょっとお願いします。ですね、まあ、実際何してるかっていうと、当然ですから普通に下突きを打つとこの手で受けられちゃうので、僕がやってたのはこの手が来ないようにこちらの手で止めながら打ってるだけですよ。
やってることはこんだけなんです。ただこの技術って、過去に同情生に、指導した時に教えるとみんな1、2ってやっちゃうんですよ。でこれ一つ目のコツで、これ払い付きを同時に出すっていうのが一つ目のコツなんですが、これ、これ1、2ってやっちゃうと多分分かると思うんですけど、相手攻撃が来るって思ってる選手ってこうやってやったら叩かれた瞬間に手が戻ってきちゃうんで、これあえて受けさすっていう行動になってしまうので、この手でイメージは相手の手を弾くときに体を加速させてもらうって感じのイメージでいくと位置で打てるんで、そうすると、相手の手は、ガードに来ない上に相手の手で自分が加速してるんで結構スピードを出して打つことができて、これ相手に受けられない条件の一つ目ですね。これができないとそもそも1、2って打ってると 100% 何回やってもならないんで、ここはちょっと1点気をつけてください。で、2つ目のコツは、間合いと立ち位置を理解するってことなんですが、当然ですからこれこの距離でやろうと思ったらこれ絶対受けられない、受けられてしまうので、基本的に間合いが少し近くなります。まあ、これフルコンの間合いですね。完全に手がちょっとぐらいの位置で、ちょっと細かいんですが、立ち位置がですね、相手の正面同士で立ってしまうと、そもそもこの相手の 手に自分の手が近いんで、これ、せっかくこうやってやっても相手が脇を締めたら受けられてしまうので、基本的に立ち位置は相手の正面から少しだけこちら側に立ちます。で、自分の右手がですね、相手の立てたい攻撃に対してこうちゃんとまっすぐのこのラインが、揃えれるようにすることで、ここからの距離が、取れるので、まず当たりやすくなる。この2つ目が立ち位置と間合いを理解するですね。で、3つ目、これ意外に大切なんですが、下突きを打つ直前に両手を内側にするっていうのがあって、相手の両手に対して自分の手は両手とも内側にします。これ例えばですよ、せっかくこっち取っても相手の手を外に自分の手があった場合は、この手弾いたとしても遠いんで、どうしてもワン動作必要になってしまうんで、相手も必ず自分の下突きをしたいと内側にします。で、プラスさっきみたいに立ち位置こちらにして、こちらの手も内側にします。これ外だとどうしてもここが離れちゃうんで、なるべく内々に取っておいて、この位置に取っちゃえばもう成立するっていうのは自分の感覚の中であって、もう正面から少しずれてこのラインを揃えて手を内にする。この3条件を揃ってやると、もうこれで相手のプレートをしっかり捉えれるようになるので、この3つのコツで、これちょっと大切になってくるので、この3つのコツを今からちょっと皆さんでやっていただきたいなと思います。なのでちょっと今から手を組んでいただいて、まず1回普通に下突き打ったら、ちなみに普通の下突き受けられなかったらこれ使っても当たるかどうかわからないので、まずは普通の下突きを本気で打って相手が受けれるレベルは確認してもらって、でその上で今やった3つちょっとやっていきたいと思いますので、ちょっとやってやりなくださいやりたくないですよ。ちょっと誰かいいですか。これ、この手が立ち位置でラインがこう揃うようにするじゃないですか。これがこうしちゃうと、もう相手の手が数センチしかないんで、せっかく払っても肘だけでこれバンバンやられちゃったりするんで、こうしちゃえばこれも肘届かないわけ。この位置が今このままでこうやってこのままで、しかも1、2ってやってる人とかももう絶対当たらないんで、で最初はちょっともうこのぐらいの距離の方が最初はやりやすいと思うんです。でちょっとこっち取って手は両方1です。意外とこう取ってやった時点でも正面同士になったりとか結構あるんで、ちょっと締め切り打ち気味でちょっとこっち取ってこのラインを揃えておきます。この条件が揃っちゃえばもう絶対当たるんで、もう組み手当てても当たるとか分かるようになるんで、ちょっとそこをちょっとやってみてください。ありがとうございました。ボス、いかがだったでしょうか。まあ、どうですか、拝見した感じ。この前フルコンさんと福中ずっとさんにちょっと聞かされたばかり、また同じとこに当たられたりそのチャンネルを見、福地くんのチャンネルを見た人だけは分かってたりとか、まあすごい、本当すごいですね。演技が下手っていう上田選手は演技はするけど演技は下手っていうのが、まあ、判明はしましたまあ今回の技術に関してはですね、まあ、今まで正直使って一度も、言わなかったらバレたことがなかったので、使っていただいたら、もしかしたら道場で知らない人に使うと
なんで当たるんかなっていうことができると思うんで、あの皆さんちょっと道場で相手が知らなかったら使ってみて、あれなんでお前だけ当たるのっていうか、なんですかねみたいな感じでちょっとよかったらちょっと、ま、あの相手引き伸ばして、なんならあのしょうがないですね教えてあげますよみたいな感じで、あの道場でうまく、皆さんで、ね、技をシェアしていただいて、まあ、そこの道場全体で、ね、レベルアップしていただければと思います。じゃあ締めちゃいます今日も最後まで YouTube を見ていただきありがとうございます。上田選手のチャンネルの方でもですね、今回のセミナーの様子を見ることができますので、ぜひそちらの方も、チェックしてみてください。なんかよかったらチャンネルのどこが推し、まあ、どこ、自分チャンネルですか。そう、まあ、そうですね、あの、まあ、やっと 6月あの勝さんの雷神で、まあ、ちょっとあの路線を変えてちょっとあの自分の素の部分も出していこうと思うんで、 YouTube あの、まあ、もちろん真面目なこともやるし、ちょっと肩を崩したようなこともやっていこうと思うんで、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあ上田選手のちょっとあれですかね、ちょっとプライベートなところも、そうですね、はい、ちょっと見たいファンの方はぜひチャンネル登録をお願いします。お願いします。日頃、僕のチャンネルは見れば 100% 強くなるために役立つ動画を毎週金曜18時に更新していますので、動画の内容が良かったらいいねボタンとチャンネル登録して、これからも空手が多い人は YouTube 道場で一緒に強くなりましょう。おっす、おっす、おっす。じゃあすいません、で、あのちょっとここからはまあまあセミナーで出すのだけの時間ということで、あのあはいはいはい、相手を移動してるけど、はいはい、足上がらない、そうです、はい、あそこまで相手を当てる場所にもう導いてやるという感じですね。膝蹴りっていうのは基本カウンターの技になるんですよ。それをつなげるとこのタイミングで来客なんだあの上田選手の方はなんか密着型で行くらしくて、 YouTube の僕の方はバリバリ普通にセミナーみたいな感じで行くんで、あのあのがっつり撮影感が出るんで、ちょっと急に空気が変わって恥ずかしいんですけどあの原稿読むんで、そこはお願いします。僕なんか喋ってしないですよ。そこはもうアドリブでお願いします。すいません、一応回ってます。回ってます。はい。入ってます。ちょうどですね。その位置で。はい。じゃあ、そんな公開。そう、なんかすごい緊張するんですよ。この感じ。じゃあ、お願いします。おっ、こんにちは。ありがとうございます。ちょっと最初僕がペラペラと喋って、ちょっとこういう時だけまだ手伝って、あ、わかりました、わかりました。なんか多分僕が一人でペラペラ喋ってる時、ご飯言うとかの気持ち。あ、わかりました。よし。よし、じゃあ。じゃあ僕の番組でやってます。やっぱ一人でもう緊張する隣にいないと緊張するよっしゃ今日は基本的にインローが効かされやすい場合はスタンスが横に広い可能性が高いですね。要はインローを蹴ろうと思ったらですね、前足のインロー、こちらは足でこちらは足を蹴りますね。そうするとここの距離があればあるほど蹴りやすくなります。